さあブロックを置いていきますよ。ブロックをここにもよいしょ。はい。黒と青をどっちにしようか。黒にしよう。よいしょ。ほっ、ここに青を入れようか。雨どいはオレンジにしよう。テープをね止めていきますよ。オレンジのドラゴンボールをよっゴー。赤の雨どいグリーンよいしょ。さあテープでここも補強します。このドラゴンボールを雨どいからゴー。いくかな。うまくいってくれ。来た。じゃあ次はブルーのドラゴンボール。これを3つ3ボールでいくぜ。ワンツースリーゴー。よく回るねこのブルーは。グリーン粘るザン。じゃあこれ台車に乗ってる。よいしょ。台車に乗ってるね玉をよいしょ。さあブルーのドラゴンボールがたくさん溜まりましたところで、このレンガを外すと一気に流れるわけですね。いきますよ。3、2、1、ゴー。次はザリガニキャッチでビリヤードがザリガニくん頼んだ。ひょっひょー。キャッチできない。もう一回キャッチできなかったから言ってよ。さあ来る来るよ。ああ早いな。またためよう。取れたがよし。ここで離すよ。よいしょ。ビリヤードが溜まったぜ。いけゴー。やっぱりこのオレンジの回転はすごい。
よ。うい、ドラゴンボール。あるかな。おお。なんとも言えん音がしてる。落ちる。そうなん。こういうのがあったんだね。これ前からあったっけ。めっちゃいいじゃんこれ。間違えて逆回転しちゃった。今日今日ビリヤードよう。あ、うまいぞいいね3、2、1ヘビーゴー来ないの今日